で、なんかこれなんかもめちゃめちゃトラップうまいんだよね。これ左足のフライパスだよ。ほら。めちゃめちゃトラップ。おだすこんにちは、もポテトで今日もデータ分析やっていきたいなと思います。よろしくお願いいたします。今日ですね、ダイアゴナルパス A を調べてみたーやっていきたいなと思います。いや、来ましたね。モウリーニョですよ。昨日のコネクトね、めちゃめちゃ伸びたから、エンテもね、なんつって言ったら、めちゃめちゃ早く来ましたね。ということで、早速ね、検証してきたんで、見ていきたいなと思うんですけども、まずはやっぱモウリーニョかなと、リンクアップのね、ここはちょっといろいろ調べたいなと思ったんで、やってきました。この動画を見ればですね、どんな特徴があるんだろうみたいなのがわかるかなと思います。使うにしても使わないにしてもですね、これを知っておくと、今後ね、役立つかなと思いますので、見ていただけたらなと思います。できるだけね、簡潔にはまとめてきたかなと思うんですけども、もし分かりにくかったらごめんなさい。ということで行きましょう。まずはですね、購入方法、ゲットの仕方、コインとセットみたいな感じですね。で、150コインも来るんで、実質350円みたいな感じで、ソン・フンミンとデパイとモウリーニョが来るみたいな感じになってます。はい。ということで、これもかなりいいですよね。ただ使いやすいなと思ってはいるというとこですかね。はい、次、条件です。こんな形で、ミドルサードですね。真ん中のとこですね。ミドルサードでセンターピースがボールをキープをしている際に、キーマンは積極的に裏を狙う動きをするようになるよと。センターピースからのキーマンへのスルーパス、あとはフライスルーパスが良くなるよ。またそのパスを受けるトラップも精度が上がるよ。みたいな形なんですね。で、ここで大事なのがスルーパスじゃないとダメだよというところですね。これただのパスでは上がらない、ロングパスとかでは上がんないよというところは押さえておくと良いかなと思います。で、一応イメージがね、このところには書いてあって、こんな感じでね、こういう風に動いてますよ、みたいな感じですね。この図で言うと、これが多分、センターピースってことだと思うんですよね。これミドルサードだから、ギリギリこれミドルサード超えてねとか思うんだけど、そんな感じなのかなというところですかね。なので、センターピースの選手が持つと、キーマンが動き始めるよ。そんな形になっているのかなというところです。条件ですね。チャンスメーカーの OMF と2列目からの飛び出しでサイドミッドフィルダーをつけると。大体 OMF がいてサイドミッドフィルダーがいるフォーメーションって大体中盤4枚以上にはなることが多いと思うんですよね。3枚でっていうのはなかなか難しいと思うからなんかいびつなフォーメだったらあれだけどってなると442とか、352とかそういうようなイメージになってくるのかなとは思いますかね。でここねオンオフが切り替えられるようになってます。なので試合展開によってねオンとかオフとかを切り替えるこういうのは大事かもしれないですね。どんどん裏にね飛び出しされ続けちゃってもちょっと困ったりするんでね、そういったところは大事かもしれませんね。はい、というのを押さえた上でですね、ちゃんとじゃあ実際どうなんだと、何が変わってくるんだろう、これをねちゃんとやってきたんで見ていきたいなと思います。比較していきたいなと思います。大まかに何が違うのか、これを見ていきたいなと思います。OMF 今回ロベルト・バッジオをセンターピースにして、左サイドミッドフィルダーをネドベド2列目からの飛び出しという形に置いてみましたよというところで見ていきましょう。まずはリンクアップなしの状態ですね。このバッジオを持った時にここにネドベドがいるわけですけども、そんなにこう動かないわけですよね、もちろんね。はい、こんな感じでスルーパスして、こういう風になっていくよ。なんかこれもですね、変にパスミスとかしちゃってますけど、そういう風に、こういう風に違いが出てくるよと。じゃあこれがリンクアップ発動するとどうなるのか見ていきましょう。フォメ全く同じ状態でやってるんですけど、はい。結構違くないか。この瞬間のこのネドベドのこの走り具合ね。で、重要なのが、このパスをですね、バッジョがもらうこのトラップする前の段階、ここではね、ネドベドまだ走ってないんですね。トラップしましたのタイミングからネドベドここで走り始めてるの分かりますかね。なので、トラップしたタイミングから裏にね、抜けていくよ。そんなイメージをしておくというのかなと。トラップもうまいですねって感じなんですけど、こんな感じになってると。なので、これパスもめちゃめちゃいい感じよね。これパスの精度も上がってるなって印象はあるんですけど、どっちかっていうとこれね、動き出しの精度がすごく高いから、パスの精度以上になんかパスがすごくうまく見えるみたいな感覚もちょっとあんのかなとは思ってたりしましたね。あとは発動範囲のとこですね。リンクアップありで見ていくと、この芝生でいうとこのね、6本目を超えたあたり、これがミドルサードになっていくわけなんですけど、ここね、バッジョが超えるとこっちのネドベドが動き始めるというような形になってましたね。で、これがもちろんね、リンクアップなしの状態だと、ここを超えてもね、ここのネドベドはそんなに動かないという形になっていきますよというところです。次です。もうちょっとパス精度のことを詳しく見ていきたいんですけど、リンクアップなしだとこんな感じ。こんな感じでね、パスもずれちゃったりしてますよね。
これなんかもね、ここにネドベドいるのにここにパス出しちゃってますからね。このバッジはですね、フライパス数値がだいたい85ぐらいだったんですけど、それでもこんな感じになっちゃってましたよというところでした。じゃあこれがリンクアップつくとどうなるのか。はい、これめちゃめちゃ精度高い感じしますよね。これやばいよね。結構試合決定づけるよね。しかもこれトラップなんかもめちゃめちゃうまいんですけど、この時完全に後ろ取ってるんで、その時にね、センターフォワードもね、ちゃんと走り込んでるんですよね。なので、だいぶ決定的なシーンみたいなのが出てくるかもしれないですかね。あとはグラパもちょっと見ていくんですけど、まあリンクアップなしだとこんな感じ。まあこれぐらいが限界ですよとですね。で、これに対してリンクアップありだと、完全にドフリーですもんね。こことかも。このセンターバックのこの間抜けちゃうとかね、かなりいいパス出してますけど、これぐらいの違いが出てくるって感じですね。はい、というとこで、だいぶね、パスの精度、トラップの精度っていうのも良くなっていくんだろうなっていうのはわかるかなと思います。今回はね、そんな詳しくはやってないんですけど、キックモーションのスピードとかはめちゃめちゃ速くなったかっていうとね、速くはなってなかったことの方が多かったですね。なので、っていう意味では、パス数値が上がるっていうよりは、パスの本当にこうミスがなくなるというかね、そんなイメージも強いのかなと思いました。単純に僕らがいつも見ているパラメータの数値云々っていうことではないところでのなんか精度上昇みたいなのがあるのかなとはちょっと思いましたね。ちょっとこの辺は詳しくやっていかないと何とも言えないですけど、現状の感覚で言うとそんなところなのかなと思っていますね。で、あとはここからちょっとおまけみたいにもなってくるんですけど、選手指示ですよね。この選手指示をじゃあつけたらどうなるんだとか、そういったところもちょっと見ていきたいなと思います。まずはリンクアップなしでオフェンシブをつけた場合、リンクアップありみたいな動きするんじゃねえかみたいなところでね、ネドベドにオフェンシブつけてみたんですけど、でリンクアップなし状態ですね。ギリどうですか？ちょっとなんとなくニュアンス似てる動きもしてくれることあんのかなと思ったんですけど、やっぱりパス精度はですね、あんまり良くなくて、こんな感じでキーパーに出てこられちゃったりとかしちゃう。これ完全にミスキックですよね。バッジョのミスキックになっちゃうんですけど、こんな感じになっちゃうとか。ちょっとね、なんとかギリギリね、ぽい疑似的な動きみたいのはできるかもしれないっていうところですかね。で、グラパの方で見ていくとね、ちょっとこれぐらいが限界だったかな。オフェンシブとかつけたり、あとチームの攻撃的にしてみたりとかしたんだけど、これぐらいが限界。さっきみたいに裏にスポーンって抜けるような動きっていうのはなかなか難しかったなっていう感じでした。で、ちなみにじゃあリンクアップありの状態でオフェンシブつけたらどうなんだって話なんですけど、見ていくとわかるんですが、正直ね、めちゃめちゃ変わるかって言ったらそんなには変わんないのかなっていう。単純にリンクアップ発動するまでのリンクアップ発動する瞬間の時のこのネドベドの位置が高いか低いかみたいな若干の違いもちろんあると思うんです。試合中のね流れの中で言うとね違いはあると思うんですけど、それ以外はそんなに変わんないかなというところですね。あとはリンクアップありの状態でネドベドにディフェンシブ指示をしたらどうなるんだみたいなところですね。ここ見ていきたいなと思うんですけど、これに関してもね正直変わんなかった。リンクアップが発動した瞬間もうプレイスタイルとかそういうのはもう関係なしに走り始める。こんな感じなんでしょうね。っていうところですね。だからイメージで言うと本当によく試合中癖でやっちゃう人いるかなと思うんですけど、センターバックにパス&ゴーかかっちゃったらプレイスタイル関係なく走り出しちゃうじゃないですか。ボランチとかでもアンカーとか使ってたとしてもパスゴーしちゃうと前線に走り出しちゃうじゃないですか。それと同じような感覚なんだと思います。リンクアップが発動した瞬間もう走り始めちゃう。もうその選手のプレイスタイルとか選手指示とか関係なく走り始めちゃう。そんな感じなのかなと思いましたね。でこれなんかもめちゃめちゃトラップうまいんだよね。これ左足のフライパスだよ。ほらめちゃめちゃトラップもうまいしこれをね数値化するのはすごいむずいなとは思いましたけどね。はい、まとめです。これだけはね押さえておけということでまとめておきました。まず1つ目、条件は OMF ちゃん目サイドミッドフィルダー2列目という形になってます。2つ目、トラップ後の動き出しになりますということなので、ファーストタッチでね裏にスポーンって蹴ってもそんなに簡単にはいかないよというところですかね。なのでどちらにしろ使う側はちゃんとね動き出しとかを見ておかないといけないなというところですかね。で3つ目、動き出しの精度が高いのでパス数値以上にね決定的なシーンっていうのがかなりできるんじゃないかなと思いました。なので使ってるこっち側はねパ
パスめちゃめちゃうめえみたいな感覚になるんだけど、どっちかっていうと多分動き出しの精度の方がめちゃめちゃ大事、なのかなというとですね。なのでリンクアップ発動できないから、中盤にフライパス数値めちゃめちゃ高いピルロ置いて、左サイドミッドフィルダーに2列目の人置いてみたいなやったとしても、この同じ動きは多分できない。っていう感じなのかなとは思いましたね。なのでかなり唯一無二感は出てくるのかなというところですね。そして4つ目、選手指示はあまり関係ないというところですね。先ほども言いましたセンターバックがパス&ゴーして上がっちゃうのと同じような感覚になりますから、リンクアップが発動した瞬間にはもう走り始めちゃうよみたいな感覚がありましたよというところです。ただ今回やってて思ったのは、キーマンの方の動き、ネドベドの動きもですね、割とバッチョの体の向きをね見ながら動いてることが多かったです。なのでバッチョが後ろ向いた時には動き出し止めるし、パスが来そうだなってタイミングで走り始めたりしてたので、その辺はねうまいこと使ってあげると良いのかなと思いましたね。そして5つ目、最後ね、これは実践的な話ですけれども、対人戦ではですね、オンオフだったり、あとキーマンだったり、あとはセンターピースの切り替えですね。これは結構大事なんじゃないかなと思います。もちろんここ何週間かは皆さんここをいっぱい使ってくる、ダイアゴナルロングパスをねいっぱい使おうとするだろうし、逆に言えばそれを対応する人たちもいっぱい出てくると思うので、こいつめちゃめちゃ狙ってるなって思われたらね、そいつにマンマークつけるしとかね、だからキーマン変えてみたりとか、センターピースの選手変えてみたりとかね、いうのは駆け引きとしてね大事なんじゃないかなとは思いましたね。はい、というところでしょうか。なのでこの辺はちょっと押さえた上でいろいろやってみてください。はい、というところでしょうか。かなりねこのリンクアップ面白いなとは思いましたね。あとはアモリムとかも違いが出てくると思うんですけど、それぞれのね面白さっていうのは出てくるのかなとは思いましたね。パス数値、トラップ数値っていうのはちょっとねこれ数値荒らすのすげえむずいなと思うので、できたらやりますけど、どっちかっていうとさっき言った通り数値っていうよりは本当にこうミスの度合いが下がるようなイメージなのかなとはちょっと思ったりはしますかね。はい、なのでそんなにねなのでそういった感じでイメージしておくと良いのかなと思いました。参考にしてみてください。はい、ということでいかがだったでしょうか。ちょっとね今回結論とかなんもないんですけど、ちょっとこんな形のところを押さえた上でいろいろ使ってみてください。ちょっとねこういうのもあってよとか、こういうパターンも教えてほしい、知りたいとかあったらぜひコメントで教えていただけたらなと思いますので、今日はこれで一回終わりたいなと思います。ということで今後もちょっとねいろいろ変わった部分多いのでちょっと見ていきたいと思いますので、この検証やってほしいとかあったらぜひコメントで教えてください。ということでこの動画良かった、参考になった、面白かったなと思った方ですね、高評価、チャンネル登録していただけると嬉しいです。はい、ということでまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。